月の投資計画っていくらぐらいいただいてますか？毎月ですか？月はそんなご年齢教えてください。62歳。ご職業何をされてますか？自分の会社経営してます。船関係、船舶関係の仲介業をやってます。何年目になりますか20年この仕事やってて、自分の会社を作ったのが10年前です。はい。月々の投資計画っていくらぐらいいただいてますか？毎月ですか？月はそんな80万ぐらい。そのうち手取りはどのぐらい元に残ります？月で言ったら60ぐらいですけど、あとそれ以外に役員ボーナスとかがあるんで、いくらぐらいあるといいなって感じますか？もう今で全然不満は何もないです。それ以上たくさん出しても税金取られるばっかりなんでね、あんまり意味がないなと。はい。金額ってどのぐらいありますか？東京で言えばマンション一つ買えるぐらいの。最近目標買い物とかされましたか？個人ではないけど会社としては車を買いましたね。ポルシェ